こんにちは、のりかつです。今日はですね、小屋を直します。これですね。これを直しますね。はい、屋根がばらし終わりました。そうね、屋根、明日は屋根張りですね。
れ様です。皆様、今日は楽しかったですか？今日はですね、一面うち直しが終わりましたね。一面の張り直し、これは完成でございます。はい、上は張り終わりました。次は向こう側ですね。切り妻から向こうをやっていこうと思います。途中までですけども一旦終わりました。それでは皆様ご安全に。大変や。これを全部処分したい。